鳥ランド。そろそろ寒くなってきたので、小桜ハウスに大きいヒーターを入れてみました。糞が落ちるので、いろいろ考えた結果、ヒーターの上に屋根をつけて、隙間をなくしたかったので、斜めに設置。みんなが見に来ています。糞は取りやすい仕様になっているので、みんな乗るのに躊躇しています。おーれ、これ何？コジャクラハウス代表のウリちゃんが調査します。たま、見えないでね。よー、どうやった？ウリ。もうちょっと待って、イヌス。俺、乗れない。よう、ねえねえこれ、滑れないかな。ラーマくんもすごく気になってます。ハロ、何があるのかな？見えないね。ハルちゃんのテントの真横にヒーターがあるから、ハルちゃんが一番あったかいね。そうだね。春の心は温かいね。これで皆さん、今年も暖かく過ごせるね。では、ご視聴ありがとうございました。ではでは。ゆゆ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 床の足はフォークやないで、襟やけど槍でもないで、ゆゆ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 。私のハートはあなたのものよ。気は強いけど本当は弱いの。あなたと出会い、火がついたのよ。二人の愛は本物なのよ。